皆さんこんばんは。子供付きサイト2013候補番組始まりました。ごめんなさい、最初からこけてしまいましたが始まりました。始まりました。ほのかです。ほのかです。あ、みなです。よろしくお願いします。ほのかさん、整形しました？あ、したんですよ。昨日行ってきたんですよ。あ、そうですか。ちょっと痛みがちょっと痛みが痛いですか？痛いですか？ほのかちょっと事情があって皆さんの前に出れない顔になってるんで。整形失敗しました。何どうぞ何どうぞ。失礼しました。はい、失礼しました。はい、ということで今日はマヤが一緒に、はい、ほのかじゃありません。やりたいします。伊藤さんもう少しカメラ下にできますか？はい、わかりました。こうですか？なんか変わった？こういうこと、こういうことです。こういうことって上こう、あ、反対下、あ、こういうこと、あ、イエス、あ、オッケーですか？オッケーです。いや、じゃあ、うるさいですね。すみません。バッチリですね。はい、オッケーです。はい。ちょっと待ってね、今あ、みんなすごい、もういっぱい。じゃあ、まずはスーパーゲストを。お、そうだ、スーパーゲストを。はい、昨日に続き、昨日ね、すごいコンサートあったから。ゲスト。なんていうの？はい。せーの。スーパーゲスト、みずきちゃんでーす。イエーイ。あ、間違った。オッケー。イエーイ。イエーイ。リナさん、マヤさん、ヤッホーだって。ヤッ。ヤッホーです。ヤッホーです。ヤッホーです。今日来てくださってる方はですね、はい、シーエンドスイさん、こんばんは。こんばんは。シューカムさん、こんばんは。こんばんは。キンバスさん、こんばんは。こんばんは。アズミー、こんばんは。こんばんは。あとね、あ、また、なんとかさん、あ、みずきだ。あ、みずきさん、こんばんは。こんばんは。クミちゃんいます、クミ、クミクミちゃん。あ、クミちゃん、こんばんは。クムダさん、こんばんは。こんばんは。なんかお家始まりませんね。ちょっと待って、俺もこんばんは。始まりませんね。あれ、ほのかさん、かずまちゃん、もうほのか目が晴れて出れません。あ、言っちゃった。いいよ。いいよ、いいよ。はい。私はそういう。ほのか。はい。ではですね、今日はまあ早速、今日はですね、合宿ということでですね、また歌でたくさん盛り上がりたいので。早速、はい、パサンポに行きたいと思います。ちょっと待って、ちょっと待って、伊藤さんが間に合いません。間に合いませんね。もうこれ始まらないけど、リナさんの口も間に合ってません。はい、私滑舌が悪くて、滑舌っていう言葉もいません。滑舌、ちょっと待ってな。昨日のさ、みずきのコンサートの始まったあのあれさ、ここはいなかった。みずき、昨日のコンサートの感想言ってくれよ。いえ、感想、うん、感想という、今日後でね、ちょっとみずきのあれ、何、昨日みずき可愛かったの、清水さんがちょっとスタイリストしてくれて、髪の毛と、本当はそしたら初め俺、おー、みずきかっこいいって言って、なんか何、ギャルっていうの、ぐやーって髪の毛立って、うん、でな、それでさ、でマリカがブスッとしてるわけ、主役、みずきになりそうだったやつだって、目立すぎたわけよ、こんなの。で、やっぱりコーラスの方のって髪型にって言って、ちょっとおとなしくなったんだから。はじめこんな、ライオン見た。ライオン、でも顔、かわいい、すごい似合ってたの。じゃあ、みずきちゃん元が可愛いから、ね、かわいい、何でも似合います。で、昨日の宿題はな、みずき、ちょっと恥ずかしがり屋じゃん。で、いつもこうやって歌詞の方とか下ばっかり見てんのを、昨日はいっぱいカメラの方向かうっていう。で、ドラマは何があったかっていうと、ミキが、友達と一緒に見てたわけよ、名古屋で、うん、で高田ちゃんが昨日なぜかな、急に立つわけよ、立てたわけよ、後ろでずっとベースで、あ、うん、それな、どういうことかなと思ったら、まあ、ミキが友達にほら、うちの彼氏って言いたいからって、俺がいつその番組の中で説明してたわけよ。なんだよ高田ちゃん、これミキの友達のためにこうやって目指すとこに来てるのとかって言ってたら、ミキがなんだっけ、かすりもしない、かすりもしない。俺の予想はかすりもしない。
怖い。あ、ほのか大丈夫？見ときますね、また映像を見ときますね。はい、あのみずきちゃんのとまいかちゃんのライブの、はい、ちょっと待って、はい、ですね、金曜日、吹奏楽部はですね、8時から4時半まで部活があったんですね。でそれでパーカッス以外は全員先生が来たんです。あの、うん、今アンサンブルコンテストに向けて練習してるので、フルート、サックス、みーちゃんな、サックス、金管、うん、クラドラム、ドラム、うん、パーカッス、パーカッションのドラムですね。なので来たんですが、みーちゃんが来てくださってですね、その映像を見ました。私あの金管はレッスンが12時半までだったので、みーちゃんに会うことはできなかったんですが、あ、そうなんだ、はい、のお迎えもパートごとでお出迎えしろって言われて、お、はい、金管の先生のお出迎えしかしてなくて。そうなの、はい、みーちゃんありがとうございました。そうそう、で、あずみにもちゃんと部長としてありがとうございます、部長としてちゃんと出迎えてくれよって言ってよろしく頼むぜって言ったけど、あいつじゃあ出迎えしないわけで、はい、あの私フェイスブックであのつぶやいてきましたよ、みーちゃんありがとうございました。さすがや、でも最近フェイスブック使ってるよね。はい、ああ、使ってます。友達もみんなだろ。あ、増えてますね。なんか学校の先輩からもリクエストが来てました。はい、どうですか、どうですか、どうですか、忘れてました、舌が回りませんね今日は。どうですか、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 うん、はい、タイムラインなんか、はい、ごめんなさい、申し訳ございません。これだけ頑張る。あ、もう糸さんがほのか泣き殻なので出演できません。合宿勉強中なので中での出来事、中での出来事です。まあいろいろあるさ。そうそう、まあ次来年はディナーや、そやそや、水木が先に味あずあな、もう味わって、今日はだから勉強なんで、今日はな、息抜きっていうコンセプト、去年選手もそうだったな、息抜きで今日は歌いまくるぜっていう、まずはですね、まあ、サンプ行こうか、はい準備はよろしいですか。いえ、はい、今回は第210回ウパ散歩、はい、長野県南三沢村信州大学農学部ゆりの木並木です。ここ私スムーズによろしくです。あ、ごめんなさい私行ったことありますよ、ここゆりの木並木。綺麗よね、ここら辺ゆりがいっぱいあるってこと。うん、違うかな、違うんだ、違うと思う、違うんかい。はい、まあ見てたからの見てからのお楽しみで、はい、今日ね、後半は歌、この後もう歌歌いまくるぜってやつでいくぜ。はい、リナがやってる。はい、せーの、あ、みずきちゃん、みずき手伝えよ。 VDRあ、そうそうそう、オッケー、合ってる合ってる。水着可愛いからやってみる。はい、VTR、 そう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 、はい、V できるみたい、 VTR、 オッケー、いきます、せーの、 VTR スタート。みなさんこんにちは、今日は信州大学農学部ゆりの木並木に来ています。紅葉が始まっていますので、今日は素晴らしい紅葉を見せようと思います。見てください、こちらゆりの木並木、とても綺麗に黄色くなってますね。この信州大学ではとても自然の中にある大学なので、素晴らしく
気持ちがいい、眺めがいいというところはですね、こちらの方には、松の木や同じく、黄色く色が変わっている木々が、見られます。お、これは、歴史文化遺産猪俣の横井戸ということで、こちらの方、井戸があったそうですね。道があります。そしてさらに、この構内では、自然を楽しめるような、ものがいっぱいあります。綺麗に木が彩られていますね。もう秋ですね。そして冬に変わろうとしています。長野県はもう朝晩とても寒くなっていますね。これは、何でしょうか。ちょっとオレンジがかった可愛らしい木がありますね。このコーナーに抜けると、ダチョウなどを飼っています。皆さんが、研究に使われたりとか飼育されたりとかで、元気よくダチョウが飛び回ってます。なかなか面白いですよ。校舎の中には、確かにその許可証が必要なんですが、この校内の中、この、自然の中は私たち一般人でも歩くことができます。あちらのもうちょっと柵のところ見えますか。あそこに、ダチョウやそういったものがいます。生き物がいます。どうやら工事がちょっと入っているようですね。お、そしてこちら見てください。ススキが綺麗に、今白く色が変わっていますね。見えますか。そしてこの辺りは、ビニールハウスの中で、花や野菜を育てているようですね。素晴らしいです。実は子ども地球サミットでも信州大学の学生さんたちが手伝ってくれたことがあります。その時には、自然の中にいる動物だったりとか自然の木だったりとかそういったことを、学ばせるために、協力してくれていました。この森の中とても気持ちがいいです。少し開けてきましたね。こちらビニールハウスがいっぱいあります。こちらの木はまだまだ青くなっていますが、もう少し時間が経ってくると茶色くなって、で、まさにもう冬の山になります。はい、こちらがこのコースを歩くこともできます。ちゃんと道があります。ということで今日は、信州大学農学部のユリノキ並木をお届けしたいと思って来てみました。長野県にお立ち寄りの際はぜひとも皆さんこちらの方を歩いてみてはいかがですか。それではまた来週、アズリナバイビー。
アズリナバイビー。あれマヤがいないぞ。マヤはお茶を汲んでくれています。すいません。はい、ゆりの木、ゆりの木並木でした。じゃあ、ね、ちょっと一緒に G のさ、ちょっとあのファンキーバージョンっていう、あの明日のきっとやってくるのバージョン変えたじゃん。はい、あんな感じで今ほのかとちょっと遊んでるやつを。なんかね、聞こえてきたよね、勉強中に。適当だよ、笑ってた。ずっと気持ち悪かった。うるさいお前。あの知らない人の声。知らない人の声。あれはね、ちょっとね、うつの美味しい。マヤが入れたから。マヤが入れたから。なんで、なんか入れた。変なことした。何した。毒。醤油。うっせー。っていうのは、ね、そう、丸めて。その今のやつ、なんか安住思い出すの、ね、今の言い回し。何してんの？何してんの本当？カズマちゃん今日休み？今仕事？わかんない。業務連絡、カズマちゃん今日休みですか？業務連絡。うーんとね、休み？わかんない。休みだったらば。後でコーヒー飲みようでよ。え、いい。本当にほのかはポッと言えば治る話。違う。ポッと言え。じゃあ、ほのかな。ほのかちょっと。やめちゃい、先だ。めちゃめちゃ
で恋したいの、おいえ、愛したいの、おいえ、イエイイエイ。これ完成さそうと思ってさ、ノリバージョンの。いいよな、これな。いいんじゃないですか。あ、おもろい。爆笑しちゃった。もう、イトさんの。もうあの間違えたところから一気に追いつこうとするとき早く出ないでねねねねみたいな。あ、どうせまず乗ってるところで何え、ちょっとねレベルが高い。あ、そうですか。何お願いします。今日はテクニカル総出社長が来てくれてるんで。総出社長、昨日に続き俺がつぶやいても社長バンバンコアズビア。えなんで？え、なんで？え、なんで？え、何が？どうぞ。ストーリー。ちょ。じゃあストーリーいくです。ストーリーます。ん？います。今日はどんでいくでどんどん。はい。あ、ちょ、原曲に変わったんだよこれ。はい。
ません。すいません。これも。GG。ダメだ。今日これカサカサしてダメだ。すいません。よし。じゃあね、次はね、今ガブガードも順で言ってるのね。ここにバッド。よし、この彼。みずきの。ちょっとこれさ、ちょっとラップとか。ラップとか一緒に手伝ってもらう。なんだっけ。AM?AM、あ、すごい、歌ってる。 AM、 間違えた。ちょっと待ってください。窓から見よう街並みは楽しく、そうそう、イエーイ。じゃあちょっと歌ってみよう。新曲もやってる。リナのも今日来たしな。あれいい歌だよ。多分であれなんだっけ、ファンキー。モンキーベイバイです。いいよ昔。
でもちょっと早いところが難しいね。マヤでセツナです。いいぞ、いいぞ。みんなで歌ってよ。輝きたくて生きる意味を探していた。負けないように枯れないように光だと思った。だけど世界中は今日も回る。ほんとちっぽけなった。駆け抜けた日々、流した涙、生きる意味を探していた。きっと誰もが足りない何かを願い、今を生きてるんだ。感動してコード取ったからやりたかっただけ。マジ全然さ、最後までちゃんと歌える歌がない。今よう考えたら適当に全部やった。なんか毎週新しい曲がどんどん前だってどんどん来るからだよ。だってさ、あれできるいいって言ってるだけなのに、インタさんがじゃあやろう。やろう、そうそうそう。すごいいいんだもんだって。選ぶ曲も本当はあれが書くみたいな決意なんすか。あれ大好き、私本当。超好き。じゃあやってみよう。好き好き。あ、あれ、翔太ちょっと手伝ってもらおうよ。あ、いいね。な、うん、なんで翔太、業務連絡で翔太、歌歌に来い。翔太くん、翔太くん、業務連絡です。うるせえ。うるせえ。やってこい。うるせえ。うるせえ。声高いしない。サウンドタブだもんね。うん、いやいや。しかもそれ結構自分で誇りに思ってめっちゃ自慢してくるし、いや、ヨーグタブだよ、ヨーグタブって言うからね。え、いや、エルはサーブタブだけどな、ヨーグタブで言うと思う。あいつだからちゃんと訓練すれば、だから高校までまあすっごい楽しみ。あいつ今どのぐらい出るのか分からない。いや、やって、行かれてみたいな。やってみたい。なあ、私高いの多分ね、あの、あれだよ、あーって叫ぶの、叫ぶのだったら絶対誰にも負けないよ。そんな、そんなのみたいな。マヤさ、それ何の自慢？声が、だってあっちいつも学校帰り騒ぎながら帰ってるもん、みんなと。で、近所うるさいって言われた。カホン持ってくるんじゃね。カホンいらんけど。カホンいらんよ。カホンが、カホンいらん。持ってきますか？カホンいらん。カホンいらん。いらん、いらん。いらん、いらん。いらんから早く来い。そこの、はい、ちょっと食べたわけやっちゃって。ナイス。何食ってんだよ。いや、俺全然お店で来るとは思わなかったから。あの、無理に食って。あのあいつな、上条だけダメ、もうちょっとストーブ座んじゃねえ、もう立ってダメや、水木の横、ほのか先輩の、もうちょっと、そうだ、膝膝まずく、
膝もうちょっと後ろ、もっと中、が決意の朝にはカポが来て、でも2番いけないかもしれない、膝まずく、どうなんだ、どうせならもう計画そな夢を描いていこうよ、ね、どうでもよくない、いいよ、あそこはい、いいじゃん声だけ、深夜の C さんが恋こらーって言ってますよ、ああ違うわ、恋やこらー、うわ、あ、よかったです、行くぞ行くぞ、じゃあこれちょっとかっこよくぞ、どうせならもう下手くそな夢を描いていこうよ、どうせならもう下手くそで明るく愉快な愛のある夢も気負んなくていい、カッコつけない方がお前らしいよ、 Yes 一生懸命になればなるほど空回りしてしまう、小学生の時から一緒に出ちゃう更新みたい、それもまたいいんじゃない、生きていくことなんてさきっと人に笑われるくらいがちょうどいいんだよ、心の奥の閉じ込めてた本当の僕、生身の36度5、飾らずにいた We don't stop、けどまだ強がってるんだよ、まだバリアを張ってるんだよ、痛みと戦ってるんだよ、辛い時辛いと言えたらいいのにな、僕たちは強がって笑う弱虫だ、寂しいのに平気なふりをしているのは崩れ落ちてしまいそうな自分を守るため、僕だけじゃないはずさ、際どないこの気持ちを、居場所のないこの孤独を、ああ抱えているのは、ちょん切れてるよ、人の痛みには無関心、そのくせ自分のことをあらと不安になって、人を嫌って不幸なのは自分だけって思ったり、与えられないことをただわめいて、全然覚えてない、これだってさ、どうせ練習してないの、まあ、まあ、協力し合って
ほのか、ほのかお前勉強では弱いけど、こういうの強いな、そうだね。まあここだけ言わせてあげないとね、ほのかとしての立場が。でも KSC で私の方が上だからねって言え。最近よくその会話、後輩のくせにうるさいわよ。その会話よくしてるよ。言うよ、それしか、そこでしか勝てるところもない。ユゼイスタース。よし、水木も歌えとこだ。行けよ。リナマス。あ、違う、2位かな。ほのかメインお前しかいないから、ガーって行くよ。くれ。この音からです。ワン、ツー、スリー、フォー。サラダジオソナイ。I'm not afraid to die.
思わなってきた、思わなってきた、思わなってきた。でいい、みんなでハモってましたか。カメラハモってましたか。今日はハモリ 4対1。あ、フォース、あ、あ、あ、エレキバージョン、アコシックバージョン、どうだ、次だ、お前ギター、口、エアギター、さらけ出せ、復活の扉を押し倒す力が欲しいのか、バーチャルの世界に騙される前に、いつアクション読み覚ます、さあ両手をさらえと感じらせ、エレキでやらなければすごくしんどいの。あ、あ、痛い、痛いですよ、ね、そうそうそう、あと順番で、で、あなたに行くと、あなたに振り分けたい、振り分けよ、よし、じゃあこれ、この子、で歌詞もらった、みんな、うん、もらってないです、え、まあ、8でしょ、こ、歌詞ある、私パソコンに出すんでいいです、いい、そうなんだな、これだ、で、今いつもの、あなたにから全員でしょ、1,2,3,4,5,6,7,8,9,10,11,12,13,14,14 でしょ、1,2,3,4,5 だから、あ、じゃあ4人で、あ、じゃあ3人で割ろうで、3だから3,5,3,6、でも見てみて、覚えてたこれ、あ、どうしよう、あ、じゃあ順番で言うと、ほのか、まや、りな、ほのか、まや、りな、ほのか、まや、りなの繰り返し、一段ずつってこと、一段ずつ、うん、もう最後だよ、え、サビは分かんない、サビは分かんない、あなたに、まあ、あずみはみずきちゃん最高、人に優しくされなのに自分の小ささを知りまじな、あなたほのか足がかばって、あなたに
おにぎりくん持った。あなたに。おにぎりくん持った。あなたに。まだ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 。あなたに。ラスト。イエー。あなた。コーラスを練習してきてくれたんで、プレシャスバンドがある。みんなで盛り上がっていくね。じゃあ、あっちもコーラスで。コーラス。いや、これはマヤは。マヤ、お前コーラス無理だよ。あっちこ、え、できるもん、ね。できる、うん、あ、じゃあ、やってもらう。マヤと水着でコーラス。多分。え、マヤ歌った方がいいってば。低い方とさ。え、ダメだよ。マヤの曲なんだから。低い方。え、どっち？じゃあ、あっちも、私もコーラスできるよ。本当だ。できる。ちょっとプレシャスバン、ない。じゃあリナは知ってるだろ。リナはやだ、無理だよ。だってマヤの曲は私が歌うの。あんたにあんたにあんたにお前ちょっと出演行こう。このマヤとマヤとじゃあリナと全員コラスを、うん、いいね。いコラスどっち低い方、高い方できないの。ちょっとバージョンができるかな。MC は翔太が自分の合宿の気持ちを言う。あれそのところ一人だけで、そう。してくれてありがとう。
想像してなかったけど、とりあえずほのかはね、もう悔いでないように。やめなさい、やめよう。やめろ。やめろ。さっき聞いたの久しぶり。どこ？あ、何か足りない。リーハ？間違えちゃったよ。メロディーラインがない。あやのです。みんなよう来てるよ。ペロ。え、ななちゃんもいんの？え、なんな、あ、ももりも来てくださってるんですよ。ああ、言ってあげて。こんばんは、ごめんね、遅くなっちゃっていうのが。俺もみなみって、みなみ面白いんだね。ななもこんばんは。みなみもフェイスブック、こんばんは。面白いで、あいつのね。なんだっけこいつ、じゅんじゅん、じゅんじゅん、じゅんじゅんね、もうね、モノマネのじゅんじゅんだよ。そうそう、前してる、じゅんじゅん、じゅんじゅん、だってニコニコ多分見てないから知らないと思う。すごいんだって、だってヨウの名前がじゅんじゅんになってるもん。え、本当に？そう、あのえヨウ、ツイッターのヨウ、ヨウ、ミナミナ、モモリンじゃなくてミナミ、あ、ミナミってミナミだ、あ、ミョモリ、モモリミョモリ、ミョモリって聞いてる。え、ナナちゃんも来てんの？なんかそうっぽいこと。もう下の方行っちゃった。皆さんどうもありがとうございました。すぐに言うなくてごめんなさい。来てるじゃん。ありがとう、こんばんは。イモちゃん、久しぶりだね、イモちゃん。あ、イモ、あ、イモリだから。あ、そういうことか。上条の、上条って。まだ来るの？髪の毛先。髪の毛薄くなってまだかな。嘘。ちゃんも勉強頑張った。なってない、なってない。嘘って書いてあるもん。ほら、髪の毛より存在が薄い。わらわら。いつも厚くる。順々も大好きで大好きだって。たまにはいいか。嘘。あって。もう南にさ、ツイッターで順々ネタばっかり。うんうん、え、でも順々面白いよ。あのリツイートをこうやったらリツイートしてとか。あー、ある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 。な、まだばっかり。すごい。俺もなんか知らんがしたら500人超えてたな、この間。1500人。え、違くない？ジュンジュンもう大好きで、大好きで。88まではいかないけど。なななななって。パチパチじゃなくて。ちょっと下手だったからみたいな。あの、うちらがね、はずれちゃった。すいません、ちょっと。すごい、すごい、超音波。私じゃあ、ちょっとね。これは、歌うでしょうか。じゃあね、ちょっとだけエンディングやるんで、今日は。あの、ちょっとつないでて。はい、なんか話そうと思ったんだけど忘れちゃった。次の番組、次の番組は月曜日の私たちの、お前らだ、明日はき、間違えた、明日はきっと出てくるか、待ってるよ、待ってるよ、です、皆さんぜひ見てください。皆さん、はい、19時からです。シェンドシーさん、城上くん出るんでぜひ見てください。城上くん髪の毛が薄くなってきた城上くんが出るので、薄くいいだって。嘘だよ、嘘、薄いって書いてないよ。薄いのは存在、くめちゃん、しょうちゃん、ほのかの親父、伊藤さん帽子ばっかかぶってるからハゲるよ、それ。俺ね、ハゲてくらいでもいいんだよ、多いんだよ。やだ、やだ、ハゲたらね、やだね、伊藤さん、ハゲたらもうちょっと近寄れないわ。距離、伊藤さん、でも大丈夫、家系がハゲないから。あれ、ハゲは家系だよ、遺伝で。うちの家系はどうなってるんだ。ハゲお父さんもお母さんもまだハゲてないから大丈夫かな。パチパチだよって知恵の審査は優しい、優しい、金髪くんならなんか縁起がいいからいいや
まい、綾野、綾野なんかうまいこと言ったの。中音がないからな。みんなだな。ジュンジュンも髪薄いんですよ。あ、そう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 。みんなね、みんなハゲハゲ。どうなんだ。ミヤのこの間なんか歌のコンテストで優勝した。知ってる。な、モモリンすごい。それ誰？え、なに、あの合唱で？合唱で？合唱でですか？普通の歌じゃないの。合唱でですか？合唱じゃなくて多分歌だ。あれあれ歌ったのがあのあれ。あ、あのいつものあれ、こういうやつ、こういうやつ、そうそう、演歌、こういうやつ、こういうやつ、こういうやつ、なんだっけ、忘れた、出てこないな、難しいよな、ああいうのって、あ、ワン、あ、びっくりした、みなみとも遊び、みなみなんか遊び込みな、見るを、草を、見るを、見るを、草をって言われた、草を、見るを、見るを、見るをって見えた、じゃあこれでエンディング、はい、じゃあ、みなちゃん、じゃあ、ショータ、はい、ちょっとカメラ入って、あの、みずきとそこでバイバイ。みずきはどこ行ってもうちょっと、はい。じゃあ、エンディング、OK です。はい、今日はどうするか。これ、まやちゃんが、まやさんが。これだよね、でも切れたら自然と切れなきゃいけないな、どうお前伊藤さん切ろうとしてたんですよ、そうそう、だから願かけてガシガシガシやっと、そう思ってたの、やってから願いかけて切るのかと思ってたの、ダメだよ伊藤さん、そうするとね呪われてね、一生その願いがかなわなくなる、自然で切れなくないですか、切れた、私切れたよ、それ前ゴシゴシやったんじゃない、こいつはだからもう気づいたらなくてめっちゃショックだった、もう柔道の時にないって気づいてもう泣きそうになったもん、うん、じゃあもう寝ないかわいい、今の顔初めて見たお前、ないないいや、さっき焼きもち、焼きもち発言したってほのかなんでね、もうほのかモテちゃってモテちゃってなんつってかわいいほのか、かわいい、かわいくない、ブサイク違う、そういう意味のかわいいとまた違うかわいいあるじゃん、どういう意味の可愛い可愛くない可愛い、そういうマイカに説明、マイカだ、マヤに説明聞かせてもらおう、いい、はい、どういいです、どういう意味、可愛くない、わかるよ、わかるわかるわかる、そういう可愛いもあるけど、だから言葉の、そうそうそう、言葉が可愛い、女子の可愛いはマヤに説明させたよ、したじゃん今、またいろんなネタが出てくるじゃん、いいよもうネタ集めしなくて、さあ終わりましょう、もう20時過ぎてますからね、はい、リアちゃん、はい、終わり、今日なんておりますか、どうやっておりますか、今日はそう、俺なしでいいよ、 お前は最後だけ言うよ、焼酎バイビー、え、なんで焼酎バイビーで終わらないの、やだやだやだ、それで終わるなしだ、絶対やだ、いいよ、そこの3人で回せばいいじゃん、なんで水木さんのガッシュ入れないの、あ、じゃあ俺なしでいいよ、あ、リナ、リナ、水、マヤ、マヤでもリナ、水、バイビー、バイビー、マヤ、このさいならマヤネ、上条、ねね、上条さ、ほらもうちゃんとさ、いいよ、カメラ見て配慮しないもんで、清水さん毎回来ちゃうね、来ちゃう、膝立ちつらいよ結構、お前来ちゃうにって方言出すから来ちゃうに、本当なんとかに、だに、そうだに、そうだ、どうだら、どうどう、はい、では決めて、どうどう、いいじゃん今ので、では決めて、なんだった今の、リナミ、リナミズバイビー、ほのさいなら、まあやね、オッケー、松竹バイビーなし、俺いいよ、俺ねいいよ、はい、本当に、なし、はい、はい、の。皆さんどうもありがとうございました。はい。リナミズバイビー。この際ならマヤネ。マヤネだけみんなで。はい。せーの。リナ。ミズ。バイビー。この際ならマヤネ。私がいるよ、私のそばあなたがいる。